第13回復活住吉祭りは5月26日山陽小野田市東住吉町の住吉神社をメイン会場に開かれました。晴天の下、恒例のパレードやステージイベントに加えて周辺施設でも多彩なイベントが行われ約3万人が満喫しました。同祭りは市の発展の礎を築いた唯一の名誉市民葛西純八ら先人の遺徳を称え、地域の活性化と絆づくりを目的に開催。小野田セメント、現太平洋セメントが明治時代から行っていましたが、時代の変遷とともに途絶え、地元有志が2012年に復活させました。境内のメインステージは25日の前夜祭からダンスや楽器の演奏などでにぎわいました。26日の本祭は長陽雅楽会による神事で厳かに開演。地元の園児や小中学生、団体らも次々に登壇し、総勢47団体、540人が可愛らしい踊りや迫力満点の太鼓、よさこいなどで盛り上げました。太平洋セメントの住吉社宅駐車場から当神社までのパレードでは、末小小野田中小野田高校の児童生徒が地区の近代化を支えたセメント樽、硫酸瓶、とっくり釜を模した神輿を担ぎました。山陽小野田市職員共済会や小野田省による流舞も続きました。当社宅駐車場、悠々館、地域密着型介護事業所一派の前に設けたキッズエリアは例年以上に内容を充実。ポケモンカード大会や猿回し、ヒップホップダンスの演技などが行われました。ゲームコーナーやくじ引き、工作コーナー、ハンドメイド雑貨の販売も人気を集めました。フィナーレは祭りの5周年を記念して作られた総踊り曲つなぎ歌。多くの来場者がステージに集まり、よさこい団体と一緒になって笑顔で踊りました。終演後は餅巻きが行われました。土井はじめ会長は、好天に恵まれ前夜祭も本祭も大変盛り上がった、多くの団体の協力のおかげ、と感謝を口にしました。